福音書の朗読です。本日私たちに与えられた福音書はマルコによる福音書1章21節から28節、マルコによる福音書1章21節から始まります。新約聖書62ページです。解読します。一行はカフェルナウムに着いた。イエスは安息日に街道に入って教え始められた。人々はその教えに非常に驚いた。律法学者のようにではなく、権威あるものとしてお教えになったからである。その時この街道に出慣れた霊に取り憑かれた男がいて叫んだ。ナザレのイエス、もう大で切れ、我々を滅ぼしに来たのか。正体が分かっている。神の聖者だ。イエスが、黙れ、この人から出て行けとおしっかりになると、汚れた霊はその人に痙攣を起こさせ、おこぼえを上げて出て行った。人々は皆驚いて論じ合った。これは一体どういうことなのか。権威ある新しい教えだ。この人が汚れた霊に命じると、その言うことを聞く。イエスの評判はたちまちガリラヤ地方の隅々まで広がった。私たちの愛である神と主イエスキリストから恵みと平安とが私たちの上に豊かにありますように。アーメン。時々神の定めたことに従って生きるなんて嫌だね、ごめんだね、神が定めたことなんて関係ねえし、という言葉を聞くときがあります。そのように言っている人、思っている人に知ってほしいんです。神様が定めたこと、神様が決めたことっていうのは、人間を守るため、人間を支えるため、救うために定めたこと、決めたこと、約束したことなんだよっていうことを聖書は言います。今日の第二の朗読の箇所ですね。万物はこの神からで、私たちはこの神に帰っていくのです。また唯一の主イエス・キリストがおられ、万物はこの主によって存在し、私たちもこの主によって存在しているんです。宇宙万物すべてのものは神様の思いがあって、計画があって、目的があって作られたんだ、そう聖書は言います。そして私たち人間は神が定め、決められたことに守られ、支えられ、生かされ、こうして存在しているんだって、そう聖書を教える。例えば地球と太陽と月の距離もそうですよね。もう本当に絶妙な距離感があるから私たちは生きていくことができている。太陽と地球が遠ければ、そしてまたぐーっと近ければ、絶対人間は生きていくことができない。月と地球の距離もそう、絶妙な距離感だから、そう引力、引き合う力があって、潮の満ち引きがあるから、命の営みは守られているんだって言うでしょ。そう。そして、地軸も傾いているからって。皆さん、地球儀ってまっすぐじゃないですか。まっすぐじゃないじゃないですか。ちょっと傾いてるの知ってますよね。あれ何度傾いてるかご存知ですか ?23.4 度だそうです。北極、南極貫いてるこの軸が 23.4 度に傾いて自転しているから、ちょうどいい環境が保たれてるんだよって、そう言うんですよ。そして空気中の酸素の量もそう、 22% が酸素だそうです。他の 78% は窒素なんだそうです。そう、少なければそう窒息しちゃいますよね。う、酸素がない。多ければいいって問題でもないそうです。多ければ今度それはそれで人間の体に害になるんだそうですね。そう、めまいが出たり、しびれが出たりって、絶妙なんですよ。これがバランスがいい、
すべてのバランス、秩序、定められたこと、決められたこと、そこに私たちは支えられている。守られて、生かされている。そしてこうして存在するものとなっているんだ。そう聖書は言う。その定められたこと、決められたことは外れて生きることは人間はできない。そして神は私たちの命の日々を祝福し、安心して、そして平安のうちに過ごすことができるように聖書の言葉を与えてくれた。そしてイエス・キリストも与えてくれた。聖書の言葉を通して教えたいんですよね。育てたいんです。養いたい、導きたい。イエス・キリストを通して私たちを教え導きたい。それが神様の思いなんですよね。何によって教えられるかとか、何によって育てられるかって重要なことじゃないですか。私たち人間が成長していくのに、そう、主に交われば赤くなるっていう言葉聞いたことあります、ね、主に交われば赤くなるんですよ。命の源である神と私たちのことを思いを込めて、心を込めて、命を与えた神様との交わりとつながりと関わりを持って生きていく、生かされていく、その人生っていうのは私たちにとって利することしかない、有益、有料、有効なことしかないんです。そして私には、自分には寄って立つものがあるんだって、そう信じて、軸となるものがある、柱となるものがある、土台となるものがあると言える、はっきりと言える人は強いと思う。この複雑で不確実で不安定な世界を生き抜くためにそれがありますと言える人は本当に強いと思う。神様はイエス・キリストを通して神の国のルールを伝えてくれました。教えてくれました。そう、この世界何カ国もありますけども、国っていうのは必ず決まりがありますよね。ルールがある、法がある。神様が教えてくれた神の国のルール、一言で言うなら愛し合おうってことです。愛し合おうって、イエス・キリストは言いましたよね。神を愛そうね、そして自分を愛するように隣の人も愛そうって、イエス様はそうおっしゃったんです。今日の聖書箇所で律法学者、教えたようにはイエス様が教えなかったからみんな驚いたって言いますよね。律法学者はそう、律法に書かれているものを解釈して教える、届けていくしかなかった。それが律法学者たちの仕事だった。そう、あるものを解釈して言葉に沿って伝えていくしかなかった。そう、だけどイエス様は私は言っておく、私は言っておく、私は言うよって、私の言葉で伝えていくんです。聖書の中でマタイ福音書に三条の説教っていう有名な説教箇所があるんですね。イエス様が山の上に登って人々にメッセージをした場所ですよ。その箇所では何度でもそう言ってますから、皆さんまた見てください。私は言っておくよ、私は言っておく、私は言うって。律法学者たちは隣人を愛し敵を憎め、そう言ってた。イエス様は私は言っておく、敵を愛し迫害する者のために祈ろうって、自分の言葉で言っていく。誰かの受け入れの言葉でもない、誰かの二番煎じの言葉でもない、どっかの言葉を聞いて解釈した言葉でもなく、イエス様は自分の言葉として伝えていった。愛し合おうって。時々互いに愛し合いなさいとイエス様がおっしゃったその言葉を、きれいごと言うなよって言われる時があります。牧師ですから僕は一生懸命そのイエス様がおっしゃったことを伝えようとする。そうした時にお前が言うなよって言われる時がそうかもしれない。だけどイエス様が言うから、神様がそうおっしゃるから伝えたいんだよね。きれいごと言うなって言われる時がある。先日テレビのニュースで政治の裏金問題、そのことで元政治家の人がこういうことを言っていた。政治はきれい事ではできないんですよって言っちゃった。その言葉を聞いて、うわ残念だなって本当に思いました。
元でも政治家がそんなことを言っちゃいけないんじゃないかなって。人は汚れ切ったものの中に身を置き続け慣れてしまうと麻痺するんでしょうね。そう、痛みも悲しみも感じなくなってくるって傾向があるんでしょう。例えば皆さん買ったばかりの真っ白なワイシャツ、ナポリタン食べてピッとついたら、うわ悲しい、痛い、切ないって思うじゃないですか。だけど汚れていった時にピッてついてもまあいっかなって、そうなっちゃうんですね。汚い政治が行われる先に待っているとはどんなことなんだって。汚れた社会、汚れ切った国、そして乱れた人々の姿なんじゃないかって。きれいな政治の実現のためにたとえきれい事だと言われようが、そのことを声を上げ続ける存在が必要なんだと思う。この世界の創造主でありオーナーであり主権者である神様は、ご自身が心を込めて目的を持って作られたこのかけがえない世界、唯一無二のあなたという命、汚れていくこと、乱れていくこと、壊れていくこと、本当に悲しく思っている、辛く思っている、切なく思っている、僕らだってそうじゃないですか。本当に丹精込めて心を込めて作った素晴らしいもの、自分の素晴らしいもの、汚れたり壊れたり歪んだりしてたら、うわ悲しいなって思うでしょう。神はどうにかして守りたい、支えたい、救いたい一心で御子イエスキリストをこの世界に、私たちのもとに送ってくださった。イエスキリストはきれい事を言う。汚れた政治、汚れた宗教、汚れた世界、汚れた人の心をきれいにするために、癒すために、守るために、そして救うために、イエス様が汚れた霊を追い出すとき、汚れた霊はイエス様のことをこう言いました。神の聖者だ、神の聖者だ、神の聖者であるイエス・キリストがこの世界に来られたのは、私たち人間にはどうすることもできない罪という汚れのすべてをその身に背負い受け止め、十字架にかかり死なれることで私たちの罪を許し永遠の滅びから救いを得させるためなんだ。そう聖書は言います。キリストは少しなら不正もまあいいよ、ちょっとぐらいなら汚れててもまあいいか、少しぐらいなら罪もまあなんとかなるよ、そんなふうに言うようないい加減な方では絶対ありません。絶対ない。神は私たち人間の罪を徹底的に取り除くために、少しも汚れもない、少しの汚れもない、何一つ罪のない御子イエス・キリストの命を差し出し、十字架にかけることで私たちの罪の許しと滅びからの救いを成し遂げるんだということを決めてくださったんです。神が決めた、私たちの命の救いのために。神が定めたこと、神が決めたこと、神が約束されたことで私たちの命は保たれ、支えられ、存在するものとなっている。私たちの命の救いのために神は御子イエス・キリストをその命を差し出してくださった。徹底的にその罪を取り除くために、去年私の妻、胃がんが見つかりました。ステージ3。そう、主治医からはまあこの悪性のがんを切除しましょう、まず手術しましょう。ただそれでは終わりはなかった。今の医療技術では限界にある、目には見えないところにあるかもしれない悪性のがんを徹底的に叩くために、抗がん剤の治療もしていきましょうかと、そう勧められたんです。そして妻が、主治医が勧めたがんを徹底的に叩く苦しい抗がん剤治療を
することを選択しました。なぜなら命を守るために。この宇宙万物すべてのものを見てに収められる神様が定め決められたことっていうのは、私たち人間の命を守るためです。支えるため、祝福するため、救うために定めたこと、決めたこと、約束したことなんです。神は御子イエス・キリストに私たちの全ての罪を背負わせ、十字架にかけることで私たちの全ての罪と罪の許しと滅びからの救いを成し遂げることを定められました。さらにはそれだけじゃなかった。神はイエス・キリストを十字架の死から復活させることによって、イエス・キリストを信じる全ての者に永遠の命を与えるよ、その約束も決めてくださったんです。神によって私たちは存在する、そしてその神のもとに私たちは帰っていくんだって、今日第二の朗読のことを言ってるじゃないですか。そう、全部神様が定めてくれた、決めてくれた、約束してくれた、僕らのあなたの命のために。そう、大丈夫、安心して、神を信じて、神様に全てを委ねて、また今日ここから神様と共に、神様の御言葉と共に、平安のうちに心穏やかに柔らかに温かな気持ちを持って、命を大切に、互いの命を尊び合いながら、支え合いながら生きていく、生かされていく私たちでありたい、私たち一人一人でありたい。そして綺麗事だって言われるかもしれないけれど、イエス様がその命を通して伝えてくれた福音の御言葉を発信し続ける、伝え続ける、語り続けるキリストの教会でありたい、そしてそこにつながる私たち一人一人でありたい、そう思うんです。お祈りします。命の源、私たち一人一人のために全てを定め、決めて、整え、備え、与えてくださっている神様、皆を喜びと感謝を持って心から賛美いたします。今日という一日、今ここにある全ても神様が備え、整え、与えてくださった出来事だと信じて感謝いたします。神様、ここでの皆さんとの交わり、心から感謝です。これからも皆さんと一緒に、あなたが私たちのために立ててくださったこの教会で、このような祈りの時、交わりの時を持ち、あなたの御言葉に聞き、強められながら、癒されながら、励まされながら、生きる力と勇気をいただきながら生きていく私たちでありますように、どうぞ助け導いてください。お願いいたします。すべて神様が定め決められたこの中で私たちは存在し生かされている。だから大丈夫だ、安心して、ここからも私らしく与えられた命の日々を感謝しつつ、喜びを持って過ごしていこうと、そのように歩み出していくことができますように、これからも支え導いてください。お願いします。どうぞ神様、一人でも多くの人に神様の思い、神様の言葉、あなたの愛を届けていくことができますように、この教会、そしてここにつながる私たちを豊かに用いてください。お願いします。これからの私たちの命の日々、私たちのすべて、神様、あなたの愛とその優しい御手においだねします。感謝して、私たちの救い主イエス・キリストの名前によってお祈りいたします。アーメン。